ツバメウオは、スズキモクニザダヤモクマンジュウダイカに属する魚の一種。別名、ツバクロ、ツバメダイ、アブラウオなど、本種が属するトガをスダレダイカとする文献もある。太平洋西部からインド洋、黄海の温暖な海域に生息する。日本では、北海道奥城から琉球列島沿岸の中層に分布する。全長30から100センチメートル。体は、 西洋な姿型で側平たしている。同生魚は機体がわずかに突出する。背びれと尻びれが相似型で大きい。背びれの公園が黒く、体側には黒い帯が3本あるが、生魚では不明瞭である。おひれ公園は二重湾入型で黒い。腹気器部後方に黒色円半がある。服器は黄色みがかる。死後、全体的に黒ずみ。模様は、 不鮮明となる。ツバメウオ2017.1113カシマコウヨウギョは体がひし形で背びれと尻びれが制魚より著しく大きく、文様の黒い部分が広くはっきりとしている。ヨウギョの大きいヒレは成長につれ小さくなる。群れで沿岸の中層に住み、ヨウギョは水面の近くで体を横にして浮き、浮遊物に擬態する。 日本近海には少なくあまり利用されないが、他産地ではよく利用され、美味だとされる。食味は石代に似ており、ヒレが発達した魚であるため、縁側を中心に盛り付け、刺身でいただくと、脂が乗っていて、とても美味である。ツバメウオの食味は石代に似てとてもうま味がある。ありがとうございます。